よし、思った。本日のマキエのレシピはぬか、そして砂をちょろっと、そしてチヌベストっていう茶色い安いマルキューの配合餌をボウル2杯、そんな感じです。で、刺し餌はこのオキアミを使おう。マキエのオキアミをね、オキアミはね、これ 800g ぐらいかな、これぐらい入れてます。それじゃあザクザク、半日です、半日なんで、マキエも半日分、半分ぐらい。チヌベストの赤いやつ入れた理由はまとまりを出すためです。小麦粉の代わり、はい、これに水を入れていきます。ドバー、よし、だいたい混ざったら一回蓋閉めて転がす。そしたら底が上になるんで、しっかり混ぜられると。はい、タックルの準備できました。今日のタックル紹介、竿は見てください、銀のローエイガ 0650SMT スーパーメタルトップの略で、これね、穂先がオレンジなんですよ。これ多分見やすい、見やすい穂先。そして浮きは世界の釣り圏が誇る大西国の00っていうことはもうほんま渋々みたいな、仕掛けが馴染んだらじわじわ沈んでいくんちゃうかなっていう浮きを使ってます。ハリスは直結してます。で、ノーガン玉なしで、針はチヌ針3号、ハリスの長さは2キロ半ぐらい取ってますっていう感じの仕掛けで、今日は沈め釣り、ガン玉打って、ちょっと今日風強いんでガン玉打って浮き沈めるかもしれないですけど、まあ、まずは浮きをギリギリ浮かせた感じの設定で、じわじわ全誘導っぽい釣りをしていこうと思います。それでは早速、大東爆釣を願って、だいたい竿を2本先ぐらい狙ってやっていきます。巻き餌、先打ち巻き餌打って、で仕掛けを投入します。潮はこっち左流れっぽい、道とどんどん左に取られていくな。仕掛けが入っていかないんで、直結部分に G5 1個、そしてハリスの真ん中に G5 1個つけていきます。これでじわじわ浮き入っていくはず。じわじわ沈むはず。入っていってる、入っていってる。浮きの入り方見てたら、上潮だけ左に流れてて、それ以下の潮はあんま動いてないっぽい。あれ？当たり？今だったな。
なんか魚いる、乗ってる、なんだ、来ましたけど、これは餌取り、え、キビレ、うわー、キビレ、キビレちゃんです。キビレちゃん釣れました。本日の1匹目、キビレ。うん、当たり、見当たり出た、乗ってる、おっしゃ、おっしゃ、ちっちゃい、ちっちゃいです、ちっちゃいです、ちっちゃい、キビレ。今は当たり取れましたね。ピコンってピコンピコン当たり。お、当たり、当たり、当たり、おっしゃ、来た、ちょっとマシやな、これちょっとだけマシ、ちょいマシ、キビレ、キビレ、よっしゃ、乗った。結構サイズいいよ、これは。チヌー、ゲット。よっしゃ。やりました。30真ん中ぐらいかな。これ取る。アジアン系、もう。いやー、今日頑張りました。頑張ったんですけれども、今日ね、この銀狼映画、穂先がオレンジ、見やすい、これと大成国の00使って沈め釣りやったんですけど、いやー、渋かったっすね、渋かった。いや、まあもう実力不足ですわ、うん、でもあのこのオレンジ、穂先オレンジになってるんですけど、この穂先オレンジの部分もうちょっと長くしといてもうたらもっと見やすかったのになって思いました。もっともうこの辺まで、まあそれがあれですけど、まあ見やすいのは見やすいですね。だから沈め釣りと相性がいいんじゃないかなと思いました。また銀狼映画使って沈め釣りやっていこうと思います。それでは皆さん、さようなら。